皆様、こんにちは。台湾ギャラクシーソフトウェアサービスのヤオと申します。よろしくお願いいたします。本日は弊社の会社紹介と日本で展開している製品を簡単に紹介させていただきたいと思います。ギャラクシーソフトウェアサービスは1987年に設立して 100% のソフトウェア会社でございます。資本金は約7億日本円でございます。社員は500名ぐらいあります。弊社は台湾でこの4つの分野で高いマーケットシェアがあります。台湾以外アジアを中心にグローバルでも展開をしています。弊社は様々な情報管理のシステムを取り扱っています。オンプレミスとクラウド両方とも提供しております。これらは弊社オンプレミスで導入をしている製品でございます。公文書管理、人事管理、またはVital CSV、 後ほど紹介させていただきたい社内の情報共有のシステムでございます。またタスク管理、社内のインスタントメッセンジャーと金融のローン管理があります。長期オンプレミスで導入している製品はほとんどクラウド上でもサービスを提供しております。これらは弊社クラウドで提供しているサービスです。この中に Vital ESP は日本でも展開をしております。今は日本では実績があります。次は Vital ESP を簡単に紹介させていただきます。この製品は社内の情報、ドキュメント、データファイルと社員の経験などを集中管理をして社内で共有できます。基本的にはこのシステムはコンテンツの管理、社内のソーシャル、モビリティ3つの特徴があります。社内の社員たちが日常で作成されたデータファイル、ドキュメントなどを集中して管理をして社内で共有できます。基本的にはこのシステムは無制限なドキュメントを収容することが可能ですが、今台湾の最大のお客さんは100万件以上のドキュメントを管理されていて、続いて成長中です。大量のドキュメントを管理をして、必要な時検索できるのがすごく大事なことなので、このシステムは全文検索の機能を内蔵してユーザーはキーワード、単語を入力するだけで簡単に検索できます。権限を参照、ドキュメントを参照する権限があるユーザーはこのシステムで自分の意見をコメントできます。簡単に社内の関係者とコミュニケーションできます。iOS と Android のアプリを提供しておりますので、いつでもどこでも情報をアクセスすることが可能です。このシステムは一括移行ツールを用意してあるので、必要があればこの一括で移行のツールを既存のデータファイルをシステムに移行できるので、初期の導入についてもご安心ください。Vital CSP は様々な分野で導入の実績があります。今はオンプレミス導入の企業が500社以上あります。クラウド上での利用のユーザーも2000ユーザー超えます。次はこのシステムの事例を簡単に紹介させていただきます。これが中小企業の OME テクノロジーです。この会社は導入する前の悩みは社内の情報、ドキュメント、社員の経験などを集中管理できるプラットフォームがないので、普通はファイルサーバーでドキュメントを共有しています。この場合ドキュメントのバージョン管理と検索はすごく大変なことなので、プラットフォームが必要です。また iOS の認証を取得する予定があるので、 iOS のドキュメント管理としても活用したい。これが導入担当の窓口が提供していただいた導入効果です。iOS のドキュメント発行は前より5倍の時間を削減されまして、一番明らかな効果はドキュメントの検索の時間も前より60倍の時間を削減されました。
の弊社はバイト CSP の日本での販売代理店を求めております。皆様ご興味がある方、ぜひ私と連絡してください。これが私の日本の8という名刺アプリの名刺交換の QR コードでございます。8をご利用している方のぜひ名刺を交換していただければと思います。本日はご清聴ありがとうございました。